どうもこんばんは、ダイエです。今日はねレッドバロンさんからお送りします。こういうの先に言っとこうと思って、動画これ流れ始めた方、チャンネル登録と高評価お願いします。多分ね、僕の動画を見てる人って多分クリックして押してくれる人って多分少ないんですよね。多分なんか勝手に流れ始めて、それでまあ見て6分ぐらいで、ああつまんねえなーっつってやめる人いるんで、もしよかったらチャンネル登録して、まあちょっと全部じゃなくていいんで動画見てください。で、今回の動画なんですけど、めんどくさいんで、カットだけして、テロップとか何もなしで、やってきます。もうね、作業がね、めんどくさい。だから今日は簡単に動画撮影してきます。で、今日の動画の目的地は、温泉です。また温泉です。温泉大好き男です。急制度、練習したやつ。あ、行っちゃった。前回もね、温泉行くっつって、いっぱい走った挙句に入れずに終わった動画あるんですけど、それのリベンジマッチです。今回は必ず入れます。夜遅くまでやってるの確認済みです。大丈夫です。なんでね、今日は安心して走っていきます。はい、というわけで、この動画は浜名湖ツーリングの後に、撮影なんか投稿されると思います。で、浜名湖ツーリングの時にオルゴール買ったって言ってたじゃないですか、猿さんの、まあ、よく見えなかったと思うんですけど動画ないじゃん、がこいつです。キーにつけました。だからアンパンマンマーチを歌う猿が僕のバイクには必ずついてきます。見かけた方、これネジ回したいって方はお声かけください。全然ネジ回すのは全然 OK なんで。あ、焼肉屋のいい匂い、いいな。夜ご飯も食べちゃったけど焼肉でもよかったな今日。でね、今日ね、動画のね目的は特にないです。お風呂のリベンジなんで、トークテーマも特にないし、何喋ろうかなと思ってるんです。だから、まあ、ちょっと自己紹介をやっていこうかなって思います。まあポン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 言っていくんで、名前がダイエーでやらせてもらってます。で、性別は男ですね。で、バイク歴が今2ヶ月半ぐらいか、2ヶ月半ぐらいで忍者250の SL 乗ってます。趣味はアウトドアも好きですし、ゲームも好きですね。アウトドアの種類で言ったらバイクですよね、まず。で、キャンプ、スノーボード、あと車のツーリングの方も好きは好きですね。インドアの方はゲームと読書、あと漫画っすね。漫画結構好きで、今ハマってる漫画は王道で言ったらキングダムとか今ハマってて、で、最近ハマってるの、あとフラレガールっていう漫画もハマってますね。あとはモナリザの君へっていう題名だったかなとか、あとは、まあ、昔の漫画でずっと大好きなの、嘘食いですね。あれが大好きですね。はい。で、今住んでるところは愛知県の三河地区地域になりますね。なんで、まあ、前の動画でも言ってるんですけど、23号線とか三河湾スカイラインとかオレンジロードとか、そこら辺よく朝とか走りに行ったりとかしてますね。特技は何て言えばいいんだろう。特技って難しいよな。まあ、一応学生の頃はずっと水泳やってて、まあ、今もちょろっと泳いでたりするんですけど、まあ、ずっと水泳やってましたね。
あとは特技、特技ってねなんか難しいっすよね。なんかやればやるほど上には上がいるっつうので、なんか特技って言っていいのかみたいなところありません？だからまあ一応ずっと学生時代からやってた水泳を一応特技にしときます。とやってみたいこととしては、まず1個目が北海道とか、九州とか四国とかなんかちょっと遠くでツーリングやりたいですね。あとはスノーボードの動画を上げたいです。すいません、もう着いたんで自己紹介終わりですね。今回は、カキツバタの湯に到着しました。どこ止めようかな。じゃあよいしょ、じゃあ温泉入ってきます。はい、ということでカキツバタの湯でした。観覧車が綺麗ですね。はい、ということで出発してきます。よいしょ。やべ、熱気持ってて前が曇るぜ。よいしょ。はい、そんなこんなでね、自己紹介もグダグダだったんで、また後日あの自己紹介動画、体験ライダーかなんかでやりたいと思います。まあ軽く思いついたことだけ自己紹介する動画でいいですかね、今回の動画は。はあ、温泉気持ちよかった。久々に来るとやっぱいいね。リベンジマッチ叶いました。人めっちゃいたな。はい、ということで今日の動画はこのぐらいで終わりにしたいと思います。あっさり終わります。チャンネル登録高評価もう一回言いますけどお願いします。じゃあねー。